どうも、ヒロアカコラボでめちゃめちゃデクがめちゃめちゃ出た。あ？何言ってんだ？今回はね、サムネとタイトルにもある通り、デク艦隊でね、より一ゼロ式をフルボッコにしていきたいと思います。よいしょ。てなわけで、まずは所定ですね。とりあえず価値を処理していきますと。OK、処理できたね。で、もうこれでね、1手目のデクを、村上の移動位置に、配置できたので、もうあとはね、適当に打っていきます。はい、こんな感じで、まあ、適当に打って、別にね、挟まるのを狙うとかでもなく、殴りに行きますと。デクね、めちゃめちゃ火力高いんで、まあ、適当に殴ってるだけでもね、結構削れます。で、4手目ですね。ここでね、クリティカルを引いてしまい、1手目のね、デクで処理しようと思ってた村雨ですが、突破してしまいますと。はい、で、2ステージ目ですね。まあ、このステージで苦戦してる方はあまりいないんじゃないかなと思えるので、まあ、カットしていきます。はい、ってなわけでね、無事突破できましたと。続いては第3ステージ目ですね。とりあえずね、価値を処理していきます。OK、処理できたね。そしたらね、加速してくれるやつが出てくるので、まあそいつに触れつつ、なおかつ弱点も狙いつつといった感じでね、打っていきます。さて、下上弱点を狙っていこうと思ったんですが、入れ番してしまい、まあでもちょっと殴れたかな。うん。はい、これもね、上に入らないかなってことで打ってるんですけど、全然入らず。へったくそだな。ああ、もうこれ、適当に打ってますね。はい。おっと、そしたら入ったわ。めちゃめちゃね、HP 削ることに、成功しましたと。で、もうこの辺からね、次の配置を考えていて、次ね、左下に村雨が出てくるんですけど、まあ、そいつを処理するためにね、左下に1体だけね、デクを配置しておきました。これでね、攻撃アップしてきたりして、いろいろとめんどくさいね、村雨をすぐにね、処理することができるので、まあ、なるべくね、左下に1体配置できたらいいんじゃないかって感じですね。で、まあ、とりあえず家中をね、倒していきますと。はい、うまく配置してあったので、無事村雨をね、一瞬でね、倒すことができました。もうあとはね、より位置をひたすら殴っていく作業なんですけど、なんかゲージ外してますね。下手くそですね。でもなんか、結果オーライといった感じで、はい。はい、で、弱点を狙いに行きますが、入れ板で、全然殴れず。どうなんだろう、これ入れ板の仕組みって未だによく分かってないんだけど、なんで起こるのかな。で、これもね、右、左、弱点行こうと思ったんだけど、入れ板でね、また殴れず。ちょっとね、焦ってます。これ内心。あと3ターンでね、一撃必殺来るんでね。次はね、ちゃんと殴れて、まあまあ削れましたね、と。はい。で、まあ次はね、ゲージ外して、弱点でカンカンして、無事突破完了といった感じですね。はい。はい、ってなわけで、ボス2面目で、ここはね、まあスピードの上げてくれるあいつに触れつつ、まあ、とりあえず雑魚をね、処理していきます。でね、ここでクリティカルを引いて、なんかめちゃめちゃ削れました。ラッキーですね。よし、ってなわけでね、これで無事、雑魚処理が終わったということでね、より位置を、殴っていきますと。で、もこの辺から SS が、溜まり始めているんで、ちょっとね、心に余裕ができてる感じですね。最悪 SS で突破すれば問題ないっていう感じで。はい。うまいほど左に挟まったけど、スピードが足りず弱点まで届かず、あまり削れずって感じで、はい。でもとりあえず弱点に当たって、1回でもね、OK。で、スピードアップ触れて、全然削れず。さ、うまいほど弱点に入れるかと思ったけど、無理ですね。はい。無理でーす。はい。で、もう、あと2ターンで即死が来るよってことで、もう SS 撃っちゃいます。まあ、あと3体いるんでね。はい。大丈夫かなってことで、SS で、飛ばしていきますと。はい。ってなわけでね、最終ゲージです。とりあえずね、SS を打ち込んでいきますと。ちょっとね、著作権が怖いのでね、モンストの音は消させていただきます。
OK、もう半分近く削れたね。で、ね、次 SS 撃とうと思ったんだけど、さすがにね、価値の攻撃が怖いということでね、価値を処理していきます。はい、でね、もうこれでね、しばらく、危険な攻撃は来ないということでね、SS を撃っていきますと、はい、もうね、ほぼほぼより1ゼロ式の HP はないに等しいということで、まあね、適当に撃っていきます。うまいほどね、縦勘で弱点を殴ろうとしたんですが、入れ板のおかげでそれができず、あとはね、残ってる SS を打ち込んでいきますと、 OK、これでね、無事、デク艦隊で、より1ゼロ式をね、ボコボコにすることができました。ちなみに、かかった回数は、56回。うん、皆さんはやらないようにしてください。よかったらね、チャンネル登録と高評価よろしくお願いしますと。それではまた次回もお楽しみに。バイバーイ。